どんどん増えていきます。プリミティアプレイヤーエイルです。今回はバージョン 1.6.0 のアップデート内容の紹介をしていこうと思います。今表示されているようなアップデートで追加されたものや調整内容を一通り確認して最後に必要そうなものがあれば作ってみようと思うので、うまくできたら、チャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まず、情報ウィンドウの表示項目が増えました。物体の強度や速度、各速度が追加されています。速度は私が、プリミティア公式ディスコードサーバーでリクエストした内容なので、追加されて嬉しいです。とりあえず、私の移動速度はどれくらいか、確認してみましょう。こうやって、情報ウィンドウを表示して、物を持ったまま移動してみると、速度の項目は、秒速5メートルと表示されています。これを時速に直すと、3600をかけて18000メートル。キロメートルに直すと18キロですね。つまり、3.6 をかければ、時速何キロかがわかるわけです。次は、追加されたエフェクトを見てみましょう。なんと、切る方向に合わせて、白い四角いエフェクトが発生してますね。切れる方向もわかりますし、狙った方向と別の方向に切れてしまうこともありませんでした。いい感じに切りやすくなってるみたいです。続いて、動いている物体が壊れた時の様子を見てみましょう。以前はこの状態で草を破壊すると一瞬止まっていましたが、今の環境で試してみると、草が壊れても止まることなく回り続けています。より現実の物理現象に近い形になりましたね。ナイスアップデートです。さらに、物体の最大回転数も1秒間に4回転から8回転に倍増したので、このバイクもスピードアップしてますね。理論上は以前の2倍の速度が出ているはずです。これだけ速いとなかなか気持ちいいですね。かっこよくターンを決めたら、実際にどれだけ速度が出ているか見てみましょう。グリップのひねり方によって、速度がちゃんと変化してますね。フルスロットル状態にして、どんどん加速していくと、秒速10メートルを超えて、秒速12メートルくらい出ました。時速換算だと、43キロほどですね。原付バイクと同じくらいの性能みたいです。飛行機を飛ばしてみるとどうでしょうか？しっかりプロペラが高速回転して、空中に浮かんでますね。一体速度はどれくらいなんでしょうか？なるほど。だいたい秒速9メートル、32キロくらいですね。バイクより遅かったのは意外でしたが、パワー重視の輸送用飛行機なので、翼の抵抗が大きくて、あんまり速度が出ないのかもしれません。風の方向でも、かなり速度が変化するみたいです。では次は、モーターの発電量も確認してみましょう。最大回転数が増えた分、発電量も増えているみたいです。発電機を動かして、十分な回転速度が出るのを待ったら、こちらの空になったバッテリーを置いて、充電速度を見てみましょう。すると、すごい速度で充電できました。以前の2倍くらいだと思います。これだけ速く回ると、当たり判定もおかしくなってますね。それでも、位置をずらしていくと、おっと、さすがにぶつかりました。折れた棒が吹っ飛んでいきますね。以前のバージョンだと、その場で落ちていたので、すごい進化です。この仕様は、火薬で発射される瞬間にも適用されているみたいなので、テクニカルに乗って走りながらショットガンを撃っても、車体が引っかかるような現象が起きずに、スムーズに進み続けることができています。
以前はジャンプするような動きを見せることもあったので、かなり打ちやすくなりました。しかし、私が走りながら撃ってみると、おっと、ショットガンが後ろにぶっ飛んでいきます。速度が速いと、爆発がすれて、変な反応が発生するのかもしれませんね。ちなみに、前に走りながらだと、問題なく発射できるみたいです。止まって撃つ場合は、特に今までと変わりありませんね。そしてマシンガンを撃つと、以前より反応が増えている感じがします。多分壊れて速度が変わる現象が、なくなったせいですね。そのおかげで、連続して爆発して加速する、ロケットランチャーを撃つと、以前よりも確実に弾速が上がっています。弾速が速い分、威力も上がっているみたいです。うまく当たるように、狙って撃ってみると、22,092 ダメージ。これだけ離れていて、この威力はすごいですね。では今度は、垂直に離陸するタイプの乗り物も、試してみます。バッテリー2本で動く、コブターパックは、以前よりも回転数が上がったおかげで、確実に浮力が増しています。かなりの高度まで、上昇することができるので、より実用的になりました。速度の方は、秒速3メートルくらいと、走りより遅いですが、その分、武器を持って狙うのに、向いている装備ですね。そして、以前作った、二重反転プロペラの、爆弾搭載のヘリコプターの方は、なぜか離陸してくれませんでした。もしかしたら、ローターの角度が浅すぎて、高速回転させると、うまく浮力が働かなくなっているのかもしれません。おっと、もたもたしていたせいで、爆弾が爆発してしまいました。では、そろそろ、この場所を離れて、新要素のあるところまで行きましょう。そのために使う飛行機を、さらに高性能化しておきたいのね。こうやって、エアリングの角度を物差し代わりにする。黒崎さんが編み出した技で、45度に角度を揃えた、プロペラの軸を作っておきました。こちらを、飛行機のプロペラの軸と交換することで、より正確に角度を揃えて、安定してパワーを発揮するようにします。せっかくなので、荷物を搭載しない状態で飛んで、性能の変化を見てみましょう。プロペラが安定していて、振動が少なくなったような気がしますね。速度の方はどうでしょうか？明らかに速くなってますね。この時点でバイクより速いです。そのまま進んでいると、秒速15メートルくらいまで速度が上がりました。時速に直すと54キロですね。思ったより速くないので、そのうちもっと速い飛行機を作ってみようと思います。ちなみに情報ウィンドウには、各速度も表示されるので、プロペラの回転数がわかります。止まった状態だと、だいたい 200rpm だったので、1秒間に 3.3 回転。今の環境だと、1秒間に8回転、480rpm まで回るはずなので、まだまだ速度を上げられそうです。では、いよいよ、荷物を満載した状態で、新要素がある場所まで、引っ越しましょう。荷物には、モーターやバッテリー、プロペラの羽、金と銀に火薬やショットガンなの。乗せられるだけ乗せました。でもそのせいで、バランスを崩しやすいのね。いやー！緑スライムの爆発ね、やられてしまいました。そして、壊れても動きが止まらなくなって、計算処理が複雑になったせいなのか、ゲームが完全に処理落ちして、動きがものすごくスローになっています。これでも早送りしているので、ほぼ停止状態ですね。ちなみにこの時、私の目の前は、スチーム VR の画面になっていて、景色はほぼ見えていません。事故には気をつけないといけませんね。気を取り直して、荷物のバランスに気をつけながら、もう一
度離陸しましょう。うん、今度は順調に飛んでいます。荷物を満載している分、速度は落ちていて、だいたい秒速8メートルくらいでした。それでも、ちゃんと飛ぶことができているのね。しばらく進んでいくと、新要素が見える島に来たので、ここでスイッチを切って、着陸しましょう。バランスが悪いせいか、くるくる回ってますね。よし、なんとか無傷で着陸できました。早速新要素を見に行きましょう。すぐ近くにあったのが、こちらの古代の要塞です。中には、レーザー砲台やドローン、ドローンのスポナーが、たくさん並んでますね。早速入ってみましょう。中に飛び降りると、壁に囲まれている中で、たくさんのレーザーに撃たれて、さらに、追加要素の古代の自爆ドローンが、私に近づいてきて爆発します。やられてしまいました。今度はもっと慎重に、おりゃおっと、いやー次は、中に入ったらすぐに、中心部を目指して走ってみましたが、あと少しのところで、やられてしまいました。次はやられないように、プロペラ用の薄い草を重ねたものを、グライダー代わりにして、中心部まで滑空しましょう。途中で落とされましたが、なんとか息でいるので、そのまま中心部まで走りましょう。よし、ここが中心部です。こちらの物体の情報を見てみると、素材情報が未実装になっています。将来的にボスが出てくるらしいのね。ちゃんと実装されるのが楽しみですね。耐久力は無限ですが、せっかくなので、遠距離からショットガンで撃ってみましょう。発射ー！おー！命中しています。周りの壁にも、飛び散った弾が当たってますね。ちなみに、緑色のドローンのスポナーを壊すと、普通のエンジンが出るみたいです。そして、一番遠くにある、レーザー砲台も、破壊することができたので、時間をかければ、銃による狙撃だけで、古代の要塞を無力化することもできそうです。では次は、少しこの島を探検してみましょう。タングステンの刃を持って、歩いていると、イエロースライムがいました。早速倒しましょう。おっと、タングステンが食べられました。これは厄介ですね。銀で殴れば、ダメージを与えられますが、なかなか強いです。捕まえて情報を見てみると、しっかりイエロースライムですね。50度で、調理されたイエロースライムに変化する、という説明もあります。金と銀とガラス以外は、何でも食べるので、ドローンを倒すのにも使えます。そして、地面に固定しようとすると、一瞬固定されて、すぐに離れます。これは扱いが難しそうですね。ちなみに、リスポーン地点設定装置も、食べさせることができます。すごい食欲ですね。にゃー！さらに大きくなれば、ドローン工場の壁も、食べられてしまいます。これはかなりやばいので、なんとか対策を考えましょう。とりあえず、ショットガンで撃ってみると、ダメですね。敵の弾を一瞬で食べられてしまいました。早切れにも程がありますね。スライム視点だと、弾の数だけ回復しているのがわかります。そして、回復してスライムが大きくなる瞬間、一瞬無敵時間があるのか、弾がまとめて当たると、弾かれている弾を発生しています。鉄の弾では倒せないことが分かったので、とりあえず、銀で殴って倒しましょう。うまく動きを合わせて、どんどん殴っていると、よし、分裂しました。小さくなったイエロースライムを、さらに殴っていると、よし、4匹のうち3匹を、倒すことができました。残り1匹は、こうやって他のスライムの肉片で、地面と一緒に固定すると、
よし、勝手に離れることなく、しっかり固定できています。イエロースライムには、イエロースライムの肉片が有効なんですね。周りにたくさんいるイエロースライムたちも、肉片を使って地面に固定していきましょう。金やガラスより、調達しやすいので、イエロースライム対策には、これが最適解かもしれませんね。そしてここで、古代の自爆ドローンが襲ってきたので、こちらも遠距離から、破壊してみましょう。距離をとって石を投げつけていますが、うまく当てれば、ちゃんとダメージは入っています。なかなか難しいですが、諦めずに投げ続けていると、よし、倒すことができました。倒しても普通に爆発して、素材は落としてくれませんね。その後、近くにグリーンスライムを見つけたので、イエロースライムがそれを食べるか、確認してみましょう。なんと、グリーンスライムが、爆発せずに逃げていきます。さすがに怖いんですね。それでも容赦せずに近づいて、イエロースライムをくっつけると、食べてしまいました。小石は出ませんね。グリーンスライムだけでなく、他の種類のスライムも、イエロースライムから逃げるみたいです。これを利用すれば、寄ってくるスライムを避ける、お守りのような使い方もできそうですね。でも、イエロースライムには効果がないのが、残念なところです。では次は、新要素の補修材を作ってみましょう。ゴムの木を殴って、生ゴムを出したら、そちらをイエロースライムの肉片と結合しましょう。そうすると、別の物質に変化しました。こちらが補修材です。ダメージを受けた物質の耐久力を回復するらしいので、試してみましょう。早速傷つけたゴムの木にくっつけると、補修材を消費して、ゴムの木が回復しました。ちなみに、ダメージを負ったスライムに使えば、スライムを大きくすることなく、回復させることができます。これを利用すれば、スライムを使った工作物も、形を変えずに直せますね。ちなみに、生きたイエロースライムと、生ゴムを貼り付けようとすると、食べられてしまうので、修復剤はできませんでした。そして、飛行機のところに帰ろうとしていると、半分崩壊した古代の要塞を発見しました。これくらい壊れていれば、攻略も楽になりそうですね。それではここから、壊れていない古代の要塞のところに戻って、中にイエロースライムを解き放ってみましょう。少し大きくして、上から落とそうとすると、いやー!やられてしまいました。崖に石を置いて、誘導しましょう。固定を解除した後、私が遠くに離れてみると、イエロースライムが落下しました。でも、壁に当たった衝撃で、分裂してしまっています。衝撃に耐えられるように、イエロースライムの四隅に、イエロースライムの肉片を貼り付けて、クッションにしてみましょう。これならどうでしょうか?崖から落としてみると、ダメですね。効果はありません。どうやっても、壁でダメージを受けて、分裂してしまうので、分裂したものを育てて大きくしていきましょう。勝手に進んで、ドローンを食べています。そのまま進んで、また別のドローン、さらにドローンスポナーを食べて、成長しましたが、なぜか止まってしまったので、無限に入手できる、硫黄を投げて誘導しましょう。なかなか狙ったところに落とすのは、難しいですね。それからも諦めず、硫黄を投げまくって、イエロースライムを誘導しながら、育てていきます。そして、ある程度大きくなったところで、様子を見ていると、周りの壁を食べて、一気に大きくなりました。
なぜか壁にダメージが入っているのは謎ですが、こうなるとイエロースライムは無敵状態です。どんどん食べて大きくなったと思ったら、分裂して増えました。それからも、食べて大きくなるのと、分裂を繰り返して、どんどん増えていきます。すごい勢いですね。それからも、イエロースライムは、巨大化と増殖を繰り返して、どんどん巨大の要塞を侵食していきました。そしてしばらくすると、真ん中の物体だけを残して、ドローンスポナーや壁など、すべてを食べ尽くしてしまいました。これで古代の要塞の攻略は完了ですね。上から見てみると、なかなかの光景です。スプラトーンのステージみたいになってますね。上から飛び降りてみましょう。まあ、こうなりますよね。とりあえず、グライダーに乗って、中央付近まで飛んでいったら、謎の物体の上に乗って、イエロースライムたちを待ち受けましょう。どんどん迫ってきています。やられてしまいました。ここに降りるのは危険すぎますね。さらに危険なのが、ゲームの動作にも影響を与えているところです。一番軽い設定でも、FPS は30程度。中くらいの設定で、中くらい。さらに重くすると、10より上に上がらなくなります。せっかく引っ越ししたのに、これではまともに遊べないので、古代の要塞が崩壊する前に、時を戻しましょう。それでは、崩壊の原因を作った、イエロースライムさんは、私がこの手で始末してあげます。せっかくなので、こうやって銀を熱して、薄い板に伸ばしたら、細かく切って、そちらをショットガンの弾の先にくっつけていきます。イエロースライムに当てるために、鉄から銀の弾丸に改造をしているわけですね。よし、付け終わりました。ついでに余った銀で、イエロースライムを飾り付けておきましょう。悪そうな顔になりましたね。ここで発見したのが、宝鉄鋼とタングステンで火花が散るようになっていたことです。これは地味に嬉しい変更点ですね。それでは最後は、こちらの銀のショットガンで、イエロースライムを撃ってみましょう。果たして倒すことはできるんでしょうか？少し離れて撃ってみると、やったー！全890ダメージ！イエロースライムを倒しました。バンパイアのように、銀の弾丸なら、ダメージを与えることができるんですね。それでは、この勝利を祝して、スライムを燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。あれ？スライムの温度が、50度を超えているのに、焼けてくれません。その後もしばらく待って、700度を超えるスライムになっても、まだ焼けてくれないので、バグみたいですね。しょうがないので、生のまま砕いて食べましょう。ほんと、分裂して、いた！もちろん、今回頑張ってくれた、銀のショットガンさんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。私も食べてみると、どうやら生のイエロースライムは毒みたいですね。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん、バーイ。